はメンマだよ。今日は A が心が叫びたがってるんだから青春映画の楽しみ方を学びましょう。青春映画のすすめその1、高鳴る思いを胸にいざ映画館へ。青春映画のすすめその2、映画を見たくなったら好きな人を誘ってみましょう。力ずくはダメですよ。青春映画のすすめその3、周りの人の迷惑になるので静かにしましょう。静かにしないと卵にお口チャックされちゃいます。青春映画のすすめその4、泣きたい時は心の底から泣きましょう。どうでしたか？青春とは何か、これでしっかりと学べましたね。それでは映画、心が叫びたがってるんだもん、応援よろしくね。